始まりました峠ドライブ。はい、イントロです。今ね流れてるけどね、ちょっと見てください。音声がなんか入んねんだよな、さっきから。だからまあ2回も3回もやってんだけどさ、まっちゃうよな。まあこれはねイントロだからちょっと長いけどさ、勘弁してね。面白いから。今回はね久々のドライブなんで、ちょっと遠出のね。はい、始まります。イニシャル D 聖地巡礼ドライブチェリーパークライン、峠ドライブ TV 峠ボリューム377、チェリーパークライン下り行きまーす。はい、こんな感じでね下りなんですけど、上りの動画ねちょっと編集間違えちゃってね、下りの動画しかないんだけど見てください。はい、結構ねいい景色のとこだよ。ちょっとね標高ちょっと上の方はガスってたから、ちょっとあんまり景色がね良くなかったんだけど、まあ天気はね曇りだったんだよね行った時で。ここで車譲ってくれるのありがとうね、優しい人いっぱいいるね。でたまたまね通る道路にねタイヤ痕がいっぱいあるんだけど、終盤に行くとね、ちょっと見てみて、いっぱいあるからね道路見ると。まだここら辺はないんだけどさ、終盤中ほどになるといっぱいタイヤ痕、多分ドリフトをいっぱいしに来てんだろうね。ここなんかやりやすいもんねドリフトね、周りに民家もあんまりないからさ、やりたい放題できるよね。でも峠ドライブはドリフトを推奨してるわけじゃないからね、勘違いしないでね。あくまでも峠と景色と、走りをね堪能してもらいたいからお送りしてるだけなので。はい、いいね、音楽もいいでしょこのね、なんか爽快な音楽、好きこの音楽で。たまところどころね工事やってるとこあるからね、気をつけてね。で道路もねそんなにまあ2車線ぐらいあるかな、そのぐらいなんであんまり狭くはないから、走りやすいと思うよ。もうどんどん下っていくよで駐車場もあるからね、ちょっと止めるところ、いいとこだよ。でだんだん下っていく。これニュートラで下ってんだけどさエンブレ嫌だからもうニュートラ走法すごいスピード乗っちゃうからブレーキ踏みながらね、やってんだ。ほらこっからタイヤ痕が少しずつ出てきたよ、ねえ本当にここは走りやすいよ、下りだと怖いけどね。でまた結構空気も美味しかった。最初の出発点のところの気温がねその日は11度だったんだよ。寒くてさ、もう上であのレストハウスがあるんだけどコーヒーとケーキを食べた、ね、ここはあのレストハウスもあるからぜひね、他のサイトの宣伝になっちゃうのかな、JTP さんもねここ取り上げてよね、チェリーパークラインいいよここね。イニシャル D のね関係のやつやってるみたいだからね、ここもぜひ見逃さないで入れてね、みんなが来て楽しく走れるでしょ、ね、景色もいいしさね、いろいろレストハウスも結構ね駐車場も大きかったから、泊まることもできるしさ、
お食事もできるしね、一服もできるしね、いいよ。あら、これからいっぱいタイヤ痕がある。ね、やっぱりイニシャル D に登場する道っていうのはいっぱいこういうタイヤ痕いっぱいあるよね。うん、ね、みんな好きなんだろうね、ドリフトやってたの。でも気をつけてよ、やるときはね。別にやっちゃいなよって推奨してるわけじゃないからね。それだけはね、よろしくね。ほら、ここもいっぱいタイヤ痕が、ね、やっぱ走ってて楽しい道はいいよね。僕もね、久々だったんで、もう3月ぐらいからずっと行ってなかったんで、もう楽しみね。だから本当ね、楽しいよ。これね、ずっと行くとね、本当に下っていくと景色もいいし、この時ね、窓開けてたんだよ。すげー涼しくてさ、もうブルブルって震えちゃうぐらい。途中で窓閉めたけどさ、でこの後ね、終わった後リンゴだとか、お土産買ったりねして行ったんだよ。美味しいもの食べたりだとかね。ほんと長野っていっぱい峠あるからさ、ほんといいよね。ほんと峠好きにはたまらないだろうな。僕も長野引っ越したいんだけどね。もう長野からいっぱい峠をね走って、もうみんなにこうやって動画で、やりたいよね。そうそう、楽しいでしょ。見てても楽しいよね、なんかね。くねくねいっぱいだけどでもね、上りよりやっぱ下りが楽しいよね。怖いけど、これね、2回走ってんの。これ1回上って降りて、もう1回上って降りてね、テイク2だからこれで両方とも上りがあんまり良くなかったから、まあ今回上りはカット、下りだけっていうことでね、やってんだけど、本当にね、何回も走るよ。1回走っただけじゃもったいないからさ、せっかく来たんだから、もう2回も3回も走るよ。でもいい道だったよ。たまにね、なんだろう、景色がね、綺麗に見えるとこあって、そこでね、車止めて景色見たりしてたんだけど、写真はね、今回あんまり撮らなかったの。いつもの写真パシャパシャパシャって撮るんだけど、今回はあんまり撮らないで、まあずーっとね、走りだとかそれに専念した。なんだって久々だから、もう走りたくて走りたくて、もううずうずしてたからさ、もうね、久々で楽しかった。みんなもぜひさ、いろんな峠道あると思うけど、走ってみてよね。楽しいよ、結構。みんな、すでにいる？もう走ってる？違うとこ走ってる？あ、そう。ね、今度教えてね、峠ドライブに。そこ行ってみるからさ、みんなの知ってる面白い峠だとかさ、絶景スカイラインだとか、林道だとか、教えて。峠ドライブ、どこでも行くから。ただ、遠くなければね、僕、千葉だからさ、千葉から行くから、あんまり遠くないとこね、やらせてよ。で、このままずーっと降りていくんだけどさ、いいよね。ほんと、たださ、道路を走ってるだけなんだけどさ、正直言うと。でもまた、それが道路マニアにはたまらねえんだな。
転してブーブーブーってね走るのは楽しいんだよ、ねたまんないよね本当に、やっぱねこの自分で走って感じる気分ねいいよね、走ってるぞーみたいな峠走ってるぞーみたいなね、また仲間とかすれ違うと嬉しいよね、またね仲間とみんな交流できるしね、仲間で走ると楽しいもんね、峠ドライブいつも一人なんだけどさ、楽しいよ、前はね友達と4人で走りに行ったことあるけど楽しいよ、でまたあの温泉もあるんだよここのチェリーパークライン、あの登り切った少しちょっと行った右側にここでも出てくるけどさ、この前走ってる車がね温泉寄るんだよ左側に寄るから、そこにね温泉がある、で冷え切った体をね温めるのもいいよね、長野の温泉っていいと思うんだけどね、もうちょっとかな、もうちょっと行ったところで温泉が出てくるね、でこの前の車が温泉ところ入っていくんだ、ごめんなさい、よいしょ、でどこだったっけな、ここか、あれまだ先か、もうこれね下ってもうあの峠の入り口近いんだよ、ここだここだ、ここをね白い車が曲がっていく、ここにね、あ黒い車だった、ここに温泉があるね、温泉がこれから左曲がって下の方に降りていくと温泉あるんだ、白い車じゃなかった黒い車だったごめんなさい、でねまあペースカーと一緒に降りてんだけどこれね温泉があるからぜひ寄ってみて体の疲れをね癒してみてね、もうちょっとでねチェリーパークラインも終わるけどまたみんなねあのこれからも僕レッサーパンダだけどよろしく頼むよ、みんなのねあの行きたい峠道行った峠道をねいっぱい紹介するからねよろしくねみんなよろしくよ、楽しいから、でももう377ぐらいあの動画上げてるけどさ、そのうちもっとね日本全国の峠をねこの私峠ドライブのマスコットキャラクターレッサーパンダくんがね紹介するからねみんなよろしく頼むよ、ね、そんなわけでお送りしてきました長野県市道106号線チェリーパークライン、途中にね車坂峠もあるしね、ねいいところだよ本当に、まあ最後までねご視聴していただいて本当にありがとうございます、またねあの峠ドライブコメント欄で皆様からリクエストあのいただければあの検討してね行ってみたいと思うのでぜひあの遠くないところでね、で今まで峠ドライブがあの公開してない峠があったら皆様からお知らせ教えてちょうだいね、また行ってみたいからさ峠ドライブ、もうだいたいここら辺でね終わりになりますけど最後までね見ていただいて本当にどうもありがとうございました、じゃあまた次回公開までね、本当皆さんよろしく頼みますよ、はい、まだ終わんねえか、お
早く終わりよ。もう挨拶しちゃったじゃねえかお前。本当に編集してるやつどうにかしてくれよ。本当に下手くそで、はい、ごめんなさい、暴言すぎました。それではね、皆さん良いドライブを、良い一日をお過ごしください。峠ドライブマスコットキャラクターのレッサーパンダでした。ありがとうございました。バイバーイ。